今日は焚き火しに来ました。なんではしょります。はい、ここに焚き火台を設置します。これです。この中に綿のが入ってます。これで着火剤作ります。
すぐ消えてしまうそんな感じ。天気でよかった。ゴールデンウィークはもうずっと晴れやって、明日はこの道路沿いね、パーキングいっぱいになるやろし、みんなデイキャンするやろな。今日がちょうどいいタイミングでガラガラと来てて、いつものポジション取れる。これが燃えてくれるのかな。頼んで燃えてよ。燃えてくれると困る。燃え切ってくれるのかな。燃えるよこれ。燃えます。はい。これ5になりました。これが燃えるかどうかわからない。でもだいぶで一番初めに入れた、麺を炭化したやつ、これです。うまくいってるかどうか。お、きました。これがですね、着火剤になるんですわ。なんて言ったっけ、ちょっとわからん、忘れた。何シート、後でテロップつけます。はい、これを次の時に着火剤として、持ってきたいと思います。あともうちょっと燃やして、これがいけたら嬉しいんやけど、かなり手間取ると思います。もうちょっと燃やします。